毎度ご視聴ありがとうございます。今回はアニメレベル1魔王とワンルーム勇者第2話の感想やコメントなど視聴者の反応を紹介していきます。それでは紹介スタートです。キララタイム。ジャヒー様の声。働かない勇者様。つぐももかな。おはようじゅ。魔王様はお仕掛け妻。嫁かよ。完全に通い妻。後ろになんかいる。お分かりいただけただろうか。お化けわら。志村後ろ。汚い勇者だなわら。し、死んでる。睡眠時無呼吸症候群かな。これあかんやつ。中年あるある。危なかったなわら。どこへ行こうというのかね。お出かけですか。ついてくる気か。おかんみたいなこと言うなわら。働きに行く、わけないか。パチンコだろ。パチやろな。変身魔法使えたの。あの姿は変身なのか。ボスの第二形態私なみ。魔王はあと3段階の変身を残している。メタモルフォーゼ。メイクアップ。は？でかい。戻して。服の丈短すぎだろわら。筋肉質な女子だなわら。へそ出しわら。ジェジョわら。オープニングの子はお前だったかわら。ラムちゃんかよう。角わらわら。AV かよう。ジェジョだ。街中をそんな格好で。風俗店で選べるオプション。高収入のアルバイトしてそう。移行スタート。ストーキング AV 女子高生魔王。朝から路上でワンカップ酒わら。うわぁ。酒飲まずにはいられない。安酒をかっくらう人生。ダメな大人だ。もっとなんか、やることないんか。まるでダメなおじさん。まだおやんけわら。小学生とサッカーわら。ろくでなしわら。子供がいてもおかしくない年。その話はやめてわら。う。その言葉は俺たちに聞く。悲しい。子供にも気を使われるとか。シャミ子が悪いんだよ。この声、藤原初期か。公園のベンチで寝るなわら。不良に絡まれたわら。DQM 偶性論で草。気が済んだんなら帰んな、僕ちゃん。言ってることはかっこいい。無職でさえなければな。見てるの辛いよ。これはやり返してもいいんじゃないか。魔王の怒りゲージマックス。勇者マックス助けるのか魔王。ネタ。パンピーに傷一つつけない優しい魔王。こいつ本当になんで魔王やってたんだ。マックス、ビビってたんか。あれだけ煽られて手を出せないのも辛い。優しいーん。魔王、お前ってやつは。魔王がいいやつすぎる。晩ご飯何が食べたい？ハンバーグ。子供かわら。ハンバーグは大人になっても好きよ。この魔王、ハンバーグ作れるのか。魔王、食欲高いわら。勇者より生活力に溢れた魔王。一方、その頃の勇者は。個室ビデオわら。なんでだよわら。魔王になんかいいもん買って帰るのかと思ったら。おいおいわら。そこかよわら。魔王いるとできねえからな。何が？言わせんな。黙ってたんだなわら。次。魔王わら。ジジョわらわら。デリヘルかなわら。いや、お前だってわら。お前のことやで。お前ぜい。こんな時間に誰かな？ジジョ2号。もう一人のチジョワラ。こいつも来ちゃうのかワラ。忘れられてたワラ。ケツエロい。いい食いっぷり。日傘さんの演技力よ。魔王様の麻婆は魔王滑る風格。二人分食ったのかワラ。シーハーシーハー。歯のネギ取ってるワラ。おっさんかよ。日傘、演技してワラ。歩いてきたワラ。口元拭いてからカッコつけろワラ。その格好だとなワラ。でしょうねー。アホの子か。ケツアングル。よく捕まらなかったなワラ。働く魔王様みたいなこと言ってるなわら。ダメオミゾッコンなんですね。まさかまさかの。ダメオ好きなのか。カイザーナックル。やんのかこら。そのなりで武闘派か。格闘タイプのメガネだったか。魔力もないから空飛べないのかわら。強い。さすが。目玉レンゲ。やっぱ強いんだな。おっさんになっても体はなまっていない。ちゃんと謝るの偉いね。素直。素直なツンデレ。惚れたか。その汗は冷や汗か。それとも。麻婆豆腐食って動いたし。RAC。円盤では湯気が消えます。でかい。見せろよ。サービスシーン。後ろからやりたいな。これは円盤買うしかない。やっぱでかい。その格好はダメだ。恥じらいの心とかないんか。しかも二人っきりにするわら。仲良くしろかっこいいミシン。気まずい。そこまで知ってるのに、そんな誘ってるみたいな格好を。いやまずお前の心配しろよ。絡み酒。当ててんのよ。日傘の演技わら。ただの中の人わらわら。ラッキースケベ。訴えないでわら。美人局のトラウマがわら。これで変なことしない勇者マジ紳士。でも股間はマックス。お茶かっこげせぬ。拳の威力はだけじゃない。水剣かなわら。用途強くなるタイプか。あ、脱げた。すっぱだかにわら。照明さん、仕事して。大事なところが丸見えに。ブラックラグーンかな。ロベルタみたいな走りわら。
柵がいいなわら。ゼニアは突っ走る日傘で草。うん、いつもの日傘だ。日傘キャラが面白いわら。さすがにベテラン揃いだと演技で楽しめるな。謎の光や黒消しではなく、夜の陰影で素っ裸を描き切るとはすごいな。日傘陽子の演じるキャラはいつ見ても面白いな。見られたわら。目撃者多数わら。全裸で町内を全力疾走わら。もしもしポリスメン、追いかけっこは終わりか。これは通報されるやつ。勇者の本気がついに見れる。時は来た。戦いの火蓋が今、切って落とされ。あっかっこ察し。ですよねー。警察来たー。ご苦労様です。もうお嫁に行けない。泣いちゃった。シラフに戻ったか。丸くなったわら。どうやらかっこ社会的に認知になったのはお前の方だったようだな。信号信号。これは下手したら立ち直れない。勇者、かばった。男は泣いてる女に弱いのさ。バイスラ。今夜は街が騒がしいな。どうやら魔族が良くないものを運んできたようだ。でもこのバイスラ、泣いてます。行こう、警察に。この心の雨が止む前に。ぼえっと。悲しい BGM がじわじわ来る。バレていら。意外と正体バレてるのか主人公。警官が勇者のことを知ってたのはじわじわ来る。認めてくれる人もいたんだね。結局ゼニアがお隣さんに。法文社の魔族、アパートの隣の部屋に住みがち。勇者宅が魔王城になってしまう。落ちたな。順調に侵略されてる。後ろの押し入れにいるお化けみたいなのはなんなん。庭最高だったな。このままずっと最終回まで大空直美の声を聞いていたい。押し入れに勇者宅が画伯という事実。押し入れの人には、誰も気づいてないの？でも押し入れの人はストーリー上かなり重要なキーマンなんだよね。多分最後まで正体不明だろうけど。松岡くんまで来てしまった。押し入れが気になってしょうがない30分だった。魔王ちゃんマジいい子。作代わりと良いし面白い。なお、女子高生姿の魔王はマックスの好みにドストライクな模様。はい。というわけで、レベル1魔王とワンルーム勇者、第2話の視聴者の反応集でした。ここまでご視聴ありがとうございました。この動画が良かったら、高評価、チャンネル登録もよろしくお願いします。